行機飛ぶ瞬間まで。ありがとうございます。今日はふなっしーが来るということで皆さん集まっていただいていると思いますが、私はふなっしーじゃないですよ。今日司会務めさせていただきます、ふなっしーのグッズを作っている日本テレビサービスという会社の伊藤と申します。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。私の名前は覚えなくても大丈夫ですよ。はい、ありがとうございます。今日ね、写真撮っていただいても全然 OK なので、思い出にお写真等々動画も撮っていただいて大丈夫です。ただ後ろにも多くのお客さん見てらっしゃいますので、あまり高く上げて撮影しないようにだけご配慮お願いいたします。あと声出ししていただいても OK なので、いいリアクションでイベントを盛り上げていただければなと思います。よろしくお願いします。あと皆さんご存知だと思いますが、3階でふなっしーのグッズやっておりますので、よければイベント終わった後にお立ち寄りいただけますと幸いです。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあふなっしー呼びましょうか。私がせーのって言いましたら、皆さん大きな声でふなっしーと大きな声で呼んであげてください。よろしいでしょうか。はい、じゃあいきますよ。せーの、歩くと思うんで、カバンとか足元を下に収納しておいてください。ふなっしー来ました。よいしょよいしょ、ふなっしー席立ち上がらないで、座ったままでお願いします。改めまして、ふなっしーでーす。
みんな写真撮影にも一生懸命だったんでね、あんまりあれですけど、いや今日多分おそらくふなっしーを初めて見たよという方もたくさんいらっしゃると思うんですけど、いきなり卑弥呼様のコール&レスポンスでちょっとすいませんざわつかせておりますが、めっちゃ嬉しい、目の前で見せる、ありがとうございます。いや嬉しいね、すごいですね、3階2階とたくさん人来ていただいてありがとうございます。このカラーボードがめちゃめちゃ綺麗ですね。まだできたばっかりということで、はい、昨日もありましたよ、駐車場あるから、はい、目の前にガンダムあるでしょ。あ、ガンダムね、ララポート福岡にガンダムがあります。もうそこから20分間ガンダムの撮影隊ですよ。ガンダム写真撮りました。めっちゃ撮りましたよ。あかっこいい、うん、で、お店入るじゃん、もうなんか一年飲食ブースがあるんだよ。はいはいはい、もうすぐさま美味しいイチゴフローズンを見つけてしまう。即買いでしたよ、それも。そうですよね、めっちゃ美味しかった。美味しかった。なんかあんまりないじゃん、うん、冷凍イチゴをイチゴなんですよ、って発言ですよ。ぜひ皆さんもね、はい、ふなっしーが食べたものをこの後食べていただければ。食べた人もうすでにやっぱり結構美味しいよね。そう、なんか周りの通りの目をパリパリしようとさ、中が調べてるって言ってましょ。美味しかった。なるほど。夜はちなみにふなっしー何食べたんですか。あ、夜ね、みんなでご飯食べようと思ったら、はい、忙しくて食べじって言われたんで、はいはいはい、北田市で豚骨ラーメンって言われました。豚骨ラーメンを、北田市結構ラーメン好きですよね。豚骨ラーメン、割り方、一口餃子5個セット、替え玉付き、替え玉付きで、調子割り方なんですね。割り方らしい、もちろん美味しいね。なるほどなるほど。基本もらしい、完璧らしい。完璧らしい。私がラーメン食べた後にラーメン買い玉した後に30分後に水鉄食べに行きました。そこから私も合流したんですけどね。でも有名な店なんでしょ。めっちゃ、ね、そうそう、美味しい水炊き屋さんで、ね、なんだっけ、お店の名前なんだっけ、なんだったっけな、ちょっと忘れちゃいました。なんかね、すごいすごいね、芸能人さんがバーって、いろはかな、いろは、いろは、そうそうそう、めちゃくちゃサインいっぱいありましたよね、お店の中にね。前に食べた鶏肉も美味しかった。でもね、ふなっしーの場合はすっぴんで行ってるんでサインは求められなかった。日常はね、そうですね、はい、結構ふなっしー福岡年1ぐらいでなんだかんだイベントやってますよね。なんだかんだふなっしーランドにも来てるし、あとインターネットでふなっしーの動画サイトのイベントに、はいはいはい、たまに来てますね。ふなっしーの福岡の印象ってどんな感じですか。とにかく街が綺麗でご飯が美味しいんですね、うん、だから将来的にふなっしーは糸島に移住したいって言うんですよ。糸島ね、糸島行くよ。ふなっしーが船橋を要は出ちゃうんですか。まあ、引退した引退した引退使命を終えたら、ひょっとしたら糸島って名前が出てる。対面するんですよ。糸島に住んだら糸島行ってもいいね。糸島でフランスよ。じゃあもう何をするんですか。糸島でカフェをカフェ、糸島カフェ、そう。家が白いテラスのカフェがあってさ、はいはい、めっちゃくすみがいいな、これいいなと思って。結構博多までの距離が近いでしょ。ああ、距離がね、そんな遠くないですよ。そうそう、市街地も近いし、飛行機もいっぱい飛んでるから、トレーマでも行けるでしょ。はいはいはい、はい、なるほど。じゃあ福岡の方は、まあ、もしかしたら将来的にふなっしーによく会えるようになるかもしれない。嬉しくでした。嬉しくでした。昔から言ってるの、糸島に引っ越したい。そうですね、結構長いこと言ってる気がしますね。はい、そうですよね。かわいい、ちなみに、今日初めてふなっしーを見たよという方、どれぐらいいらっしゃいますか。初めましての方、ありがとうございます、ふなっしー、ようこそ、ありがとうございます、ふなっしー。
足切る、くしゃくしゃ。もうふなっしーね、昨年で10周年だったんですよ。ね、ね、11周年の終わりかけて。11周年です、今。おめでとうございます。ありがとうございました。あっという間に本当にね、いろんなことやってて、多分この中にいる方はなかなか知らない方もいると思うんですけど、はい、ふなっしーのね、この上から6号機っていう号機なんですよ。あの、もう10年間やってると、そう、このなんていうの、ラッシュガンがボロボロになるのね。はい、今、6代目です。6代目です。6代目初めてじゃないですか、福岡に来たのは。そうだ、ね、そうですね。ララポートといえばね、あのふなっしーのお店は前にララポート東京ベイ船橋のところにあったんで、結構つながりはあるんですけどね。なんだかんだイベントもね、たくさんよくやってました。でもここは広いですね、イベントのホールが。結構都内とか関東近辺のララポートを行ってる、はいはい、ここのララポートが一番いい、一番いい。ララポートマスターのふなっしーが、ここのララポートが一番めちゃくちゃ行ってるんだけど、おい、すげえな。入った瞬間、吹き抜けになるんですよ。そうですね。で、驚いたのが、3メートルですよ。なんかトラックの工程、あ、はいはい、200メートルぐらいのトラックだったから、バスケットコーチみたいなのがあるんです。運動できるようなトラック、そうそう、はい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 。その中に、なんか日本のパークってすげえ気になる店があって、はいはい、動物と触れるらしい。へぇ、そんなのもあるんですね。へぇ、そうじゃん。あと、なんか知らないけど、ガチャガチャが多いから。ガチャガチャが多い。そうなんだ。そう、だ、多分だけど、お客さんの顔ぶれ見て、結構、外国人の方も、中国系の方とか、結構ね、空港が近いから、外国人の方も多いと。多いな、だから多分ガチャガチャが売れるんじゃない。はいはいはい、そうですよね。そうそう、ちょっとワーテイストで、ね、手軽に買える。あのコインは両替できないですね、換金できないから。そうそうそう、両替できないから結構使い切るんですよね、皆さん。小銭は最後ですよ。うん、ふなっしーも結構ガチャやりますか。でも来て、さすがにガチャ回しましたよ。回しました。ちなみにどんな感じでガチャ回してるかちょっと見させてもらってもいいですか。こうやって入れて、パチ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 、当てたー。かわいいですよね、もうガチャガチャ回してるだけでかわいい。はいはい、落ち着きうさぎ筋肉って。あの落ち着きなうさぎがマッチョ、マッチョ、マッチョ、これで買いました。いろんなね、まあ、いろんな切り口、ガチャガチャのガチャ、はい、ガチャ回すとガチャガチャのちっちゃいガチャが、しかもそのちっちゃいガチャガチャ組み立てるとちっちゃいカプセル入れてガチャガチャ回せる。はいはいはい、へえ、結構細かった。へえ、なるほどね。皆さんもぜひ。皆さんぜひ、このガチャガチャがね、今日。なるほどね。ふなっしー、なんかあと福岡の思い出とかって何かありますか。福岡の思い出。はい。福岡にライブはやったよね。なんすか。福岡。ライブね、昔やりのキャラメル。そうそう、キャラメルで来てる。はい。ふなっしーね、バンドやってるんですよね。そうそう。実はね。はい。その思い出ですよ。あとなんか福岡で言うと私覚えてるのはソフトバンクホークスさんとね、イベントに呼ばれてドームでイベントとかやりましたよね。あ、そうだ、ふなっしードームでイベントやったね。やりましたよね。そうだそうだ、そう、それはすごい覚えてます。意外にいい話よ、ハリウッド系でもあちこち行ってる。そうですね、まあ地元のロッテも行ってし、楽天さんは毎年いる。そうですね、この間仙台で始球式もやってきましたけどね。結構いろんなことやってます、ふなっしー、本当に。でも前の方に座ってる方はよくふなっしーのことを、ね、知ってらっしゃる方多いと思うんですけど。ありがとうございます。ふ
ナッシーの最近の趣味とかもね、ぜひ皆さん知っていただきたいですね。あ、最近ハマってることとか。ナッシー最近ね、日本刀集めるの。日本刀収集。日本刀収集。ちなみに今何本ぐらい、何振りぐらいなんですか。60振りぐらい。でもあれですよね、いくつかは飾ってあるんですよね。いや、基本的にほとんど飾ってるんですよ。ほとんど飾ってる。すごいですね。すぐに取り出せれる。刀だらけじゃないですか、部屋が。部屋も刀だけの部屋。すごいですね。血が落ち着く。血が落ち着くんだ。守られてる感は確かに。あ、そうかもしれないね。すごいチーッとしてる。ああ、なるほどね。いや、ぜひね、皆さん刀に興味がある方はクラッシュのツイートとか見てると結構ね、刀のネタもたくさんありますし。そうですね。あと何ですか、料理とかもするって言ってませんでした、クラッシュ。あ、クラッシュ料理もするね。え、うん、いろいろやってます、クラッシュ、多趣味体に気ぃ使う。あとあのスマホゲーム。あ、スマホゲームたくさんやってる。ずーっとゲーム、何かしらスマホね、やってますよね。あの、移動中もやってるね。ねえ。そうそう。ちなみに今は何のゲームやってるんですか。今ね、信長進撃っていうゲームやってる。ああ。あちこちの領地を取っていく。はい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 。で、武将とか作る。はいはい。ここら辺から黒の仲間さんとかやる。なるほど。で、まあ、遠征行くと、まあいいってことですよね。そうそう。なるほど。ふなし結構全国あちこちでイベントやってますから。ね。ねえ。ふなしには向いてるゲーム。そうそう。なるほど、なるほど。あとね、ふなっしー、昨日話してたのは、福岡で好きなラーメンでランキングつけたいみたいな話してましたよ。おー、ねえ、やっぱ、博多ラーメンですよ。博多ラーメンのね。博多ラーメンで、そうだね、ランキング、まあ、第3位から行くと、デキデキデキデン、ベタだけの一蘭。一蘭ね。一蘭はね、船橋にも、まあ、東京にもね、ありますけど。はいはいはい。その時まだ東京に一蘭があって、博多の駅前に一蘭あるでしょ。あそこに踏み入れた時に、むちゃくちゃビビったの。あの時からもう、あれですか、個別でこう仕切られてる。そのれんがって、妖怪地区だったのか、うん、これ何と思って、はいはい、恐ろすると思うんだから、めちゃくちゃ推しラーメンが出てきて。で、このコンセプト、あ、そういうことが後で気づいて、それがなんか全国に広がっていくのを見て、やっぱ、おいしい店って呼ばれるんだなって投資したんですよ。インパクトがすごい。いや、外国人の方とかもすごい並んでますもんね。あ、いや、そうなの。本店とかすごいもんね。すごいですよね。そう、それが第3位。第3位。皆さんも行きやすい第3位でした。あ、そう。はい。じゃあ、第2位。テキテキテキテンテン。一向社。一向社。拍手が。拍手が。一向社さんね。一向社おいしいよね。おいしいですね。なんか独特の。お店の近くで行くと、はい、そう、でもなんかあの匂いに引き継がれてお店行ったらむちゃくちゃ美味しくて、うん、美味しいですよね。結構空港とかにもありますよね。行きやすいところにあるイメージがあります。そうそうそう。あの、大阪にもあるね。大阪にもあるんですっけ。大阪もね、あの梅北にも。はいはい。そうそう。あ、ここにも結構全国区になっちゃった。へぇー。後ろで広がるんだよ。なるほどね。結構あれですか、船橋界隈にいる時にもラーメン、豚骨ラーメン食べますよ。あ、食べないでしょ。あ、チェーン店に豚骨さんとか入ってる。でも、そんなにあの、ラーメンって、味噌ラーメンとか醤油ラーメン多いでしょ。はいはいはい。豚骨はじゃああんまり、普段は食べない。めっちゃ好きだけど。はい。やっぱり、豚骨来たら絶対。豚骨来たら食べる。まあまあ、まあ、そうですよね。じゃあ、皆さん気になってる1位。第1位。はい。だるま。どうですか、地元の方納得のランキングですかね。どうだろう。だるまはうまいね。だるま美味しいですよね。やっぱ結構でもあのザッとんこつな感じじゃないですか。だるまは一緒に行ったよ。一緒に行ったと思いますね。すごい抹茶風味。ちょっと並びましたもんね。並びた。開店前に行って。すごい美味しいイメージ。ねえ。そっかそっか。結構あのお土産とかでも売ってますしね、空港とかで麺とね、スープ、あれ買って帰んなきゃいけないですね。そうで
なるほど。どうですか、皆さん、ナッツ菓子のランキング、納得、地元の方と納得、納得感ありますか？ぜひ皆さんに行ってもらいたいですね。食べ物で欲しかったのは、山中さんのおもちゃだね。あで次は大石さん。はいはい。大石さん。いろいろそうですよね。毎回行きますもんね、なんだかんだ我々も福岡行くと。あと水炊きが取り入れるか。ねえ、あ、ね、美味しい。スープ永遠に飲める。飲める。ね、あの締めもね、絶対お米でやるね。ねえ、ね、どうする。昨日は昔はラーメン食べた後に水炊き行ってるんで。そうですね。もう順番的には逆な気もしますけどね。そんな感じでね、やっておりますが。今日ね、せっかくこんだけたくさんお客さん集まってくださったんで、普段はあんまりやってないんですけど、お客さんからの質問答えるやつやりますか。はい、ね、じゃあちょっとふなっしーに質問あるよという方、ぜひ挙手お願いします。質問あるよという方、じゃあふなっしーのぬいぐるみ持っている女性いきましょうか。ね、ありがとうございます。じゃあまたふなっしーにもう一つ質問あるよという方がいらっしゃいましたら、ぜひ挙手お願いします。そしたら、うさぎのふなっしーのぬいぐるみ持ってるお姉さん行きましょうか。はじめまして。ようこそ福岡に来てくださってありがとうございます。さっき糸島に住みたいっておっしゃってたんですけど、もし海外に行くならどこに行きたいですか？海外？あ、でも話結構テレビのロケで海外行ってるんだけど、ここいいなって思ったのは、意外にアイスランドっていう国がすごくいい。アイスランドって何があるんですか？アイスランドって風景がね。あ、風景がいい。北海道って。あ、大自然だ。大自然。ロード・オブ・ザ・リングの世界。おで、街並みも中世っぽいけど、はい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 、レトロな感じ。で、治安がめちゃくちゃいい。へぇ、唯一、国に軍隊だね。へぇ、そうなんですね。警察官もほとんど動かない。なぜなら、人口が20万人ぐらいしかいないから、はいはいはい、悪さすると島から出れない。あ、すごく治安がいい。へぇ、で、食べ物もめちゃくちゃ美味しかった。周りが海でしょ。何を食べたんですか？何食べましたか？あ、羊羊が美味しかった。羊の肉がすごく美味しかった。そう、ちなみに温泉入り放題で、電気が水道がほとんどかからないんだよ。へぇ、自熱発電、はいはい、もうお湯が勝手に沸いてくる床暖房。めっちゃいいんですよ。アイスランドお好きらしい。はい、私も好きになりました。行きたいです。ありがとうございます。ありがとうございます。素敵な質問で、どこに行きたいですかって言った質問に対して倍ぐらいの情報を与えてくれます私は、ね、ありがとうございます。じゃあまだ質問あるよという方、あ、お子さん行きましょうか、ね、はい、あそこの女の子。私、はい、この、はい、お願いします。見えるかな、右側の私。
回ですか。大きくなったら、大きくなったら立派な梨の木になりたいらしいよ。はい、おめちゃんありがとうございます。ありがとうね、ありがとう。もう少し行きましょうか。そうしましたらね、ここのお子さんがあります。質問があるよ。あ、じゃあすごく手を挙げてる、あの真ん中の黄色いお姉さん行きましょうか。めっちゃピッ、あ、あの後ろの、ちょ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 、そもそもそも白い白い、あ、みんなにフラッシュの写真を撮ってもらいましょうか、ね、はい、ちょっとお写真撮影タイムいきます。じゃあどうしよう、フラッシュ、じゃあ真ん中のお客さんは行きましょうか。撮ってほしいポーズだったら言っていただければ。撮ってほしいポーズ、あのお客さん、お客さん、なんかやってほしい、なんかもうカンペみたいなのでフラッシュマンボをやってって書いてある。下げてあげてください。はい、両サイドの方も撮れましたかね。ありがとうございます。あと何かやってほしいポーズありますか。プリケツ、はい、じゃあ同じプリケツお願いします。フラッシュのプリケツの写真撮れましたか。大丈夫かな。はい、じゃあね、皆さんで写真、集合写真最後撮りましょうか、ね、フラッシュが客席、降りていただいてこっちを向いてステージからお写真撮ります。後ほど
Twitter で今 X って言われてるんですね、投稿しますので、お顔を撮ったらまずいよという方いらっしゃいましたら、お顔を隠しておいてください。はい、パトラマでお写真撮りますので、ぐーっとカメラ動かしますので、極力動かないようにご協力お願いいたします。で、いきますよ。はい、なし、はい、撮れましたから、ちょっと確認します。大丈夫ですかね。はい、ありがとうございます。こちらのふなしーランドというね、あのお店のツイッター X のアカウントございますので、そちらで投稿させていただきます。ちょっとお知らせになりますが、この今ふなしーランド、ふなしーランドというですね、ふなしーのグッズの専門店ララポート福岡にですね、期間限定でオープンしております。ふなしー見えますかね、右上の方にある3階に、はい、今期間限定でお店ございまして、可愛いグッズたくさんありますので、ぜひ遊びに来てください。あそこです。はい、じゃあね、なんだかんだもうあっという間に時間が来てしまいました。1時間あっという間だしな。ねえ、また福岡に来れるように頑張りたいと思いますらしい。皆さんありがとうございますらしい。じゃあ最後話、締めの恒例のやつお願いします。はい、じゃあ感謝感激なし中でもシャーで締めたいと思いますらしい。おめでとうらしい。よっしゃ、せーの、感謝感激なし中ぜひ遊びに来てください。ありがとうございました。